すっごい恥ずかしい。タイトルのやす子の漢字を間違えてた。2日間気づかず。慌てて修正。どれくらいの人に見られてしまったのでしょう。恥ずかしい。と、ミスは誰にでもあることだけど。今日は、アップするつもりなかったのですが、今日の放送を見て黙っていれません。感動したという人も多いでしょうが、私は、言い続けてきた残念な展開になってしまったことに、がっかりしていますし、安子が嫌いになりました。母親を放棄して、ルイを捨てたってことやん。ルイの言葉にショックだったのは、よくわかります。でも、母親だから、そこでルイを手放したらダメだったのです。そうしたら、ドラマにはなっていないから、そこは譲るとして、アニーと名乗ってるってことは、安子であることも捨てたってことですか？それなのに、来日してたまたま出会ったひなたに動揺して、自ら懺悔して許されると思いますか？ルイもひなたも許すとは思うのですが、私は許せません。明日以降の放送で、事情が分かってくるのかもしれませんが、このままでは、私は納得できない最終回を迎えそうです。